チャンネルへいつも来てくれてありがとうございます。チャンネル登録してくれると嬉しいなと思っております。いつも見てくれてありがとうございます。というわけで、まあ、蒼天へ付けを見てるわけなんですけども、うん、まあ今パリに行ってるんですよ。あ、渋さんがね。で、パリに行って、いつも思ったのが、うん、まあ、コロナの期間中だから、フランスロケは無理だろうなと思って、うん、うまくごまかして撮ってます。ミニチュアを活用したり。ああ、なるほどね。でまあ、それは何でもできるわな、今な。そんな中ですね、うん、来週やる話がですね、うん、大政奉還の話。あ、いよいよ大政奉還。なんか教科書を見てると、うん、大政奉還で幕府が終わったみたいなことが書いてるわけです。うん、だけど、うん、実際には、大政奉還の時も、あれはなんか、慶喜側から言うと朝廷に権力を返しても、うん、どうせ朝廷はようやようなにもせんやろから、要は僕らがいきなり総理大臣の仕事やると言われるもんですから、うん、から、うん、多分っていうような気持ちがあったんやろって言われてるわな、ね、え実際そうじゃないですか、ね、実際に慶喜が、うん、朝廷に大政奉還 してからも、うん、外交はやっぱり幕府に任すということを改めて言われてんよな。やっぱりそうですよね。ほんで岡田一月ぐらいか、一月なのかどうか知らんけども、うん、実際のクーデターが起こり、王政復古の大号令ね、うん、あれの直前まで幕府は例えばロシアのとの、関税交渉なんかもやってるし、それに調印するのも幕府としてやってるからね、うん、なるほど。だからそういう意味ではそういう慶喜の意図はあったんかもしれない。まあ言うたら薩摩の長州潰しですよ、うん、これは。もともとその大政奉還っていう話はどっから出てくるかっていうことやねんけども、ええ、まあ大体水戸あたりが大義名分で結局将軍と朝廷の関係っていうものを、ええ、明らかに朝廷が上なんだというような感じを水戸は持ってるわけやんな。そうはそうですよね。水戸はもともと光圀がどっちか言ったら御三家から外されてたわけが、副将軍で絶対に将軍になれないという立場をちょっと悲願出たようなとこもあるから、まあそういうとこありますね、うん、だから余計そういう気分で大日本史っていうもの編纂明治までかかるんですね、うん、そういうことで結局水戸にはそういう風潮がずっとあった、うん、でそこへその幕府がいろいろ失策するから大政奉還論っていうの出てくるんやけど、まあそういう大政奉還論が出てくる前でも、その要するに幕府が鎌倉幕府の時代から結局武士にが任されてるっていう感じやろ。征夷大将軍ですからね。うん、それから学者の間でも大政委任論っていうのがあって、ほう、でそれが大体もう世間一般の風潮やったわけや。あ、でそれをしっかりはっきりとこの明言したんが老中の松平定信。これが家斉夫将軍な。ああ、夫の人。家斉が将軍職に就いたんが14歳や。ほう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 。で14歳でなったから、で将軍の心得としてちょっと最初に将軍にちゃんと訓示しとかないかっていうような気持ちがあるよな、まだ若いから。なるほど。幕府は朝廷にこう預かってると。お心得の過剰って言って、で、日本の60州余りは、うん、その朝廷からお預かりしてるんやと。なるほど。でこれは委任されてるわけやから、ええ、それをちゃんと武家の統領たる者は、その責任を果たさないかんと。なるほど。全うせないかんという。でそれを全うすることが、その朝廷に対してもその敬意を表してるということになるんやっていうような。でそういうことは、まあ、若い家なりに対して訓示やわな、要するに、うん、つまり朝廷から預かってるんだと、うん、預かってるんやということ、それから頑張ってちょうだいよっていうことやな、うん、でもうどうしてもダメだったら返してもいいと。ほんでそれを言うて、うん、ほんでこれが公式に幕府として言うたような格好になってるわけな、うん、幕府の見解なんですね。ほんでこれはなんで言うたやったら、もうその頃にもう大政奉還論みたいなもんがちょっと出始めてるんやな。出てたんですね、気分がな、ええ、で特に松平春嶽な、これの諮問でこれから世の中どうしていったらいいんかいう時に、横井湘南とか、うん、大久保一葉か。大久保一葉、大久保利通とちゃうで。あ、分かりますよ、それも。ここらが、うん、その体制をもう奉還するべきというようなことを、うん、松平春嶽かにアドバイスしてるわけな。
でそこへ勝海舟なんかもそうやっていう気分になってるわけね。勝海舟、うん、まあ幕末の話だけどな。あでそのそういうのがもうちょっとその松屋さんのが出た後にそういう話が出てくんねんけども、うんうんうん、気分的にはもうそういう気分が一部の藩にあったわけや。なるほど。それからそういうのを抑えないかんという意味でも、うん、委任されてると、うん、委任されてるんやけどもきちっと委任した以上はたとえ天皇といえどもその委任した相手の言うことを聞くべきやっていうのが松平さんの考え。まあ大政奉還論が出てるっていう最大の理由としては、うん、やっぱ借金みんな抱えてるってのもあったでしょ、他の藩がね。他の藩もね、ええうん、ほんでそういうことでそういうのを抑え込む意味でもう、うん、そういう訓示をしてんやけども、うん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 、だけどもはっきりその委任されてるっていうようなことはやっぱり天皇が上なんやなっていうのを、うん、逆にそういう連中に印象付けたわけやな。実際そうですかね。幕府もそう表にやっていうこと、うんうん、そしたらその責任が全うできへんやったら返すべきやっていう意見も当然出てくる。で幕末になると対外交渉でいろいろうまいこといかんわけろ。そうですね、薩摩が力持ってますからね、うん、だから返すべきやっていうような、うん、でその大政奉還論が出てきた時に、うん、土佐藩、土佐高知藩、土佐の高知藩、ええ、山内です ね。でここの家来の間でも、うん、その大政奉還論がいろいろ論議されるわけや。ほうほうほう。でその時に中岡慎太郎がおるよ。暗殺された人ですね。そうそう、中岡慎太郎なんかは、ええ、幕府を潰して、ええ、で結局その自分の奉還論は大政奉還論が出てくる前にそのいろいろ出てきた時に、ええ、それをその交わすために幕府は公武合体ということを考えるわけな。和宮とあれですね、和宮とやることによって、ええ、まあ結局は時間稼ぎをしようということやねんけども、うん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 、それによってもう一回その委任されてんやという確認を取ると、うん、天皇から、ええね、で それによって結局朝廷と幕府は意見が一致してんやっていうところを見せないかんというのが公武合体やな。公武合体と、うん、それでだからこそですね、うんうん、家持ちとかは必死で公明天皇の言うことを聞いたわと。そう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 。ほんで公武合体っていうことに なってでその時に勝海舟とか そういうのはその夕飯連合とか思ってたわけやな。だからその中に徳川がつくということですね。でそれから夕飯連合っていうことを言うてたから西郷も長州を結局前言ったように軽く済ましたわけの処分を。なるほど、うん、でそところが結局この夕飯連合っていうか全部集まってていうのを潰したのは慶喜が潰してるわけやんけ。結局な、潰して大政奉還と、うん、潰してるから、うん、それで皆その連中は焦るわけやん。そうですよね、潰されたから、うん、ほんでこれはやっぱりその夕飯連合とか言うてんとそのもう幕府を倒す方に行こうと。なるほど。でこの時に薩摩と長州とが手を結んで薩長同盟と、薩長同盟結ぶんやけども、うん、その前にその土佐藩ではその大政奉還で論が出た時に、うん、中岡慎太郎なんかは過激な方で、ほんでそれに対して薩摩はいいこと言うてるっちゅうので、西郷とかみんなそういう連中がそっちに乗ったわけ、うん、中岡慎太郎の意見に、ね、倒幕に。ほんで薩摩と土佐が、うん、その倒幕の盟約を倒幕の密約を結んでんねん。あ、そうなんですね。長州とは別にな。ほうほうほう。ほんでそれでやってんねんけど、その動きに対して後藤祥二郎、土佐の、これはその過激なやり方はいかんっていうので、うん、もうちょっと穏便にやろうということでやね、もうちょっと穏便にやろうということで慶喜に対して大政奉還を言うてみようと、うんね、潰すんじゃなしに、うん、慶喜から幕府の方から朝廷にお返しするという格好を、うん、言うたらどうですかという提案をしようとい う、うん、ね。でこれに対して薩摩の人間で板垣退助やと、乾大助って言ったんやけど、その自分板垣退助ね、板垣退助とか谷勘定なんかもそういう意見やったわけ、うん、なるほど。でそれに対して薩摩の小松立脇って、ああ小松立脇、小松立脇が、ええ、そっちの方へ乗ったわけや。
片っぽでは向こうでは大政奉還、あのと密約やな、あの倒幕密約をやってるのに対して、小松立明は後藤象二郎のその意見に乗って、明約をこれこっちはこっちで、薩摩と土佐が明約を結ぶね。それはどういうことか言ったら、そういうその政官論を出して、それでもしも拒否したら撃つと。ああ、なるほど。大政奉還を拒否したら。うん。で、大政奉還を拒否したら撃つと。で、そのためには、その、もうその土佐も、その、あの兵隊を連れて上京、あの、上洛生と、京都へ登っとけと。ね、うん。それから、あの、その時には将軍辞職、その、もう脅しですよね。ああ、中へ盛り込めというようなね、その検索書の中へね。なるほど。っていうようなことを、約束するわけです、土佐と。もう二重の約束してるんですね。ほんで、この時に、ほんで、後藤象二郎は、その、あの山内容堂、まあ、もう隠居やけども、一番力がある、あの土佐で。で、その山内容堂にそういう、あの、検索をしたらええと、その提案を、あの、慶喜に したらどうですかということを提案するわけや。で、山内容堂はその提案はなかなかええということで、受け入れんやけども、出兵するとか、それから軍を辞職に追い込むというようなことまではするなということで、だからもう比較的温厚にやってくれと、穏便にやろうという。なるほど。ほんで結局そうやから、それ聞いて、薩摩はもともとね、あの慶喜にそういう提案をしたら、必ず慶喜は拒否するやろと。拒否したらすぐ倒幕やと。だからもう理由を作ってで、ね、その口実作りのために、あの土佐と盟約したのに、なるほど、その土佐が京都へ出兵もせえへん、それから将軍職を辞職っていう要求もせえへんっていうのでは何もならんっていうんで、すぐあのその盟約を破棄してね。破棄したんですか。破棄してそれでも影響はあったんでしょ。影響はあるけどね、そこに大政奉還につながると、で、あの長州とは結局固く結びついたわけやな、倒幕でな。あ、倒幕ね。倒幕でな。それから、ほんで、本来は、薩摩と土佐も固く、あの、その倒幕で結びつくはずやったんが、そういう格好でちょっと離れたわけ。離れたと。で、それから薩長の方で、どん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 ことを進めていくっていうわけな。だから、そういう格好で大政奉還は起きようとしてるわけや。なるほど。で、それで実際に山内容堂が言うたら、そしたら、それについてはすぐはもう返事できへんと。ええ、あの、慶喜がね。慶喜がね。ほんで、それで、その当時の、その10万石以上の大名の重臣、ええ、家老みたいな、それを集めて、それで、その、皆と相談するお尋ねの儀があるっていうわけ。ほうほうほう。うん。それから、あの、二条城へ皆、あの、召集した。絵がありますね、あの、有名な。うん。そこで会議をするっていうことな。ほんで、なんかその、言いたいことがあるなら、ということで、で、そういう、その、お尋ねをするっていう書類を3つ作って。なんかこの話聞いた時ですね、根回しをしてたって話ですね。うん。ほんで、その時に、うん、の藩の連中は、よう言わんわけ。そうだそうだ。せやけど、ここで言わないかんちゅうので、薩摩とか、尾張とか、そういうな、あの、四敗の宇和島、芸州やな、あの、広島やな。この四藩の大名が、代表で言うっていうことになった。ほうほうほう。ほんで、それに対して、他の50人ほど集まった40藩の重臣全員が、それに署名したわけやな、ほうほう、その。それで、あの、慶喜と会談したわけ。ほんで、結局、慶喜は、ほんならもう、交換しようかということになるわけやけど、でその時にその小松とかそんな薩摩のあれなんかは、その辞職もしてほしいということよな。ああ、なるほど。お返しすんやからって。それはそうでしょうね。だけどそこまではあの慶喜は要せんっていうわけ。ああ、まあいろいろありますからね。ただ辞職するだけにいかない。今その辞職まで言うたら、あのみんな家来が不服を言うやんかなっていうことでね。だけども、それをあの小松は、まあ、その時はそういうことで、大政奉還の時にはすぐはあのせえへんだんやけども、結局辞職を説得して、
それで大政奉還してからあとに辞職願いまで出してるわけやな。あ、辞職願いは言ったんですね、うん、辞職願い出したけども、うん、結局それからその大政奉還した時点では将軍職を辞するっていうことまでは言ってないわけやな。ただ政権を返しましただけですね、うん、政権を返しますということで、うん、でそのやっぱり慶喜の思い通りに、うん、このことは任すっていうようなことで、それはね、うん、公家さんだっていきなり外交やってくれって言われたってできるわけないですからね。そうやね、だからそういうなんでやったから、うん、大政奉還言ってもまあ完全にその皆が思ってるような感じにはならへんだわけやな。そうですね。それで結局そういうなんで薩摩やらは焦って、うん、それで結局まあ半分クーデターみたいなもね、政府の大号令ということでやったわけやな、うんうん、後藤象二郎が山内容堂に結局憲白書を出したらどうですかっていうことを言うた時に、うん、これがこの頃よく言われるのは坂本龍馬が戦中八策を言うて、ねえ、そのことの原案を出したのは坂本龍馬で、それに後藤象二郎が乗って、それで憲白書の提案を山の内にしたっていうような話になってきてんねんけども、大政奉還を出したのは坂本龍馬というイメージがありますね、うん、そういえばで、これがね全くのフィクションで、やっぱりあの人ですか、司馬龍太郎になるのかな、いや、いろいろ出てんねんけども、それまでにもその戦中八策という話は、ええ、大正時分なんかにも出てきてんねんけども、でそれに対してそれは実際にそう言うたもんは一つも残ってないわけな、その坂本龍馬が書いたもんとか元のもんはな。ほんで坂本龍馬は大政奉還してから後に、うん、新政府綱領八策っていうのを書いたもんがあるね、うん、坂本龍馬自体が実際に書いてるもんが2通残ってんねんな、ええ、ところがその文章を見ると、誰もがそのこれは坂本龍馬が考えたことでなし、誰かが書いたものを、うん、坂本龍馬自体が引き写してるっていう意見で、っていうのは坂本龍馬っていう人は文章を書くときにきちっとした文章の書けない人やって。あ、そうなんですね、うん、それから絶対に坂本龍馬ではないっていう意見が随分あって、ほうほうほう、でこういうその理論だったことが言えない人、あ、なんかそんなイメージありますね、うん、っていうこと で、ええ、でこれはもう今ほとんど 全否定に近いぐらい否定されてる、ね、なるほど、誰からも、うんうん、で実際書いてるもんも明治になってからのもんやしね。なるほど。ほんでこれは五箇条の御専門とかそういうのを参考にして、誰かがその明治になってからのそういうことを書いたものをたまたま坂本龍馬がそれを写して持ってたから、うんうんうん、でその字はさ確かに坂本龍馬の字やからね。あ、だから坂本龍馬がこういう意見を後藤象二郎に言うたから、ああなったんと違うかっていうふうに皆が思っただけのことで、実際にわからんと、実際にはそうではないだろうと。うん、なるほど、そういう感じなんですね、うん、まあ大政奉還といったら、まあ、一般的には江戸幕府の終わりってイメージなんですけども、うん、まあ、いろんな思いがあったわけですね。江戸幕府の終わりはやっぱり、うん、行政復興の大号令があって、うんうん、で結局鳥羽伏見の戦いで負けたというそこがやっぱり幕府の終わり。まあそうなるでしょうね、うん、厳密にはちょっとちゃうんやろうけども、ね、まあしかしね、小松帯刀さんは有名ですな。そうそうそう、うん、だからなかなかそのやることが薩摩っていうのは二つのパターン用意してたんですね。まあでも、うん、慶喜側もいくつかのパターン用意してたみたいだから、うん、まあお互い様ではありますね。慶喜も賢い人ではあるし、うん、それから慶喜自体もこれいつまでも幕府 の 将軍やってんのもしんどい話やなと思ってるわけ、うんうん、なるほど、つまらんなという、うん、もう返してしまった方が楽でというようなとこも実際あったやと思う、うん、でまあ新しい政府を作ろうと、うんうん、王政復興、ええ、王政復興のことについてはまたちょっといろいろまた別のところで話して、あ、やるんですね、わ、うん、かりました、ありがとうございます。まあ大政奉還は江戸の時代の終わりというけれども、もうちょっと続くわけですよね、うんうん、まあ、そういう辺をちょっと来週のドラマで見てもらうと嬉しいなと思うわけです。慶喜もね、
まあ、有能な人やし、まあ、薩摩も土佐もいろんな思惑があるこの話、どうだろうや、どう書かれるんでしょうか。気になるところでありますね。ぜひコメント欄にいろいろお書きくださいませ。いつも見てくれてありがとうございました。また会いましょう。バイバイ。